はい、それじゃあ ADAP ハーフ&ハーフゼリーやっていきたいと思います。録画開始開始。クロマクラッシュゼリーいただいたんでね、私ちゃんとワードはここに置きなさい。ここにあれアニメの歌じゃないんだよね。衝撃じゃない？あれアニメの歌だと思うよね普通に。てかスワップしてて草しっかりスワップしてるやん。何やった今のラックスのトレード。なんか俺無駄に俺が前出ないとこいつが死ぬから無駄にダメージ受けさせられたんだけど。絶対見行くぞ絶対見行くぞ絶対見行くぞ。ハチミーハチミー見行くたー。ゼリーのアップってスキル全部？なあ、まあ全部じゃない。全部かもね。これさ、W マジでイカ様だよな、この速度。クソ速え。普通に打った方が、普通に打つより強いんじゃねえか。おい、雪村、外れた。この試合も負けか。本気？まあまあまあ。でも切らせたってことだ。押せ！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 もう全然押せんかったやん。ハチミハチミハチミ。あんま言っちゃダメよ。俺だけだ言っていいのは。横にいる俺だけで言っていいのよ。ナイス。エラックスのキルです。言い過ぎ言い過ぎ。嫌なことあったん今日。変わるな変わるな。クソがやる今おさねえ知らんか。このフリーズのタイミングで触りやがってよ。あんお前歩けんのかお前。今日会社で嫌なことありました。移動中です。味方が倒されました。そんなに人通りのないところ初めて。それとも人だけ。ブレスト、なんか見食ったくね。マサイロン、今日俺の管轄で2人仕事がくれました。あ、やべ。神も悪魔も食らうもの、退職チャンス。天然退職チャンス。退職チャンス、確定。当てる気のない9。当てる気のない E。いやマジこの W は優秀だよな、このキャラ。W 上げしよう。優秀だ。あ、そう、壁を越えると太くなります。優秀だね、これ。これな。なんかうちの実生えてこねえんだけど。ワードありそうですね、雪村くん。押すぞ。天然ピー、干ばつか。もっとおやつ持ってくればよかった。雪村、フラッシュ湧いてるわ、全部。うおー、お前、かっけえな、お前。おー、おい、おい、雪村、お前。おめえが一番の当たりだよ。
まあでも俺アルティメットないわ、無理や。戦うな。注文の多い男。らしいや、これ相手帰っとるぞ。カンボジアみたいにやつ果たしすぎて生えてこんくなったか、これ。らしいや、らしいや。男は黙ってらしいやな。ねむねむカット。でも今こっそりキャノン料金取られてたかもね。ええねん。なんかモルガナおるんやけど、相手なんか2人になったぞ。サポートが変わった。あなたたち入れ替わってる。などうしてだ、どうして敵が入れ替わってるんだ。サポートがミッドに行ったぞ。でもまだモルガニアファミリー何？え？シルバニアファミリー登場ですか、ついに。モルガニアファミリー。でも全部ぶち殺せ。もう見えとんだよ、お前。何個これ、何個これ。やばい、相手の、相手のモルガナが壊れたんご。そして、おいお前、雪村お前、誰にキル渡せばいいか、お前、分かってんな。分かってんじゃん。あなたは、ミッドに行ってもろて、ミッドに行っていただくことは可能か？俺がミッドだ。俺こそがミッドだ。違う、ラックスがミッドだ。あはミッドじゃないみたいだ。あいつ殺したかな。うわうわ、あいつ欲張りだね。殺したね。ラックスが死んだ。うえ、1000円うひょー。なんか相手のスワップ戦術がやばい。え？てかサポートアイテム持ってないんだけど、ラックス。ウェイウォーツ？はい、全部避けていこう。全部避けていこう！やばい、スキル上げぐちゃぐちゃで草。俺何が欲しいんだろう。ここだろ。あー今あれなんだ、復刻でか。これやばい、マジで激ヤバじゃん。激ヤバで草味方、相手も草、相手ももしかしてサポートアイテム持ってるわ。モルガナがなんかティルティング。ティルティングしてる、ティルティング。ハチミー、ハチミー、ハチミー。何お前。オロロ、最初は持ってたよ。打っちゃったんだ。ミッドレーナーになんか就職したみたい。これ意味わからんからやめて、これ。このマジ、ピエゴのいい、マジで。ここにはいらんやろ。ねむねむカット、一生貧乏ラックスブスレーナー死亡モルガナ。何なんだろう、何が始まってんだ、味方。ロビン、それ本当笑う。手おしまい。うわ、いいね。いいダメージ。相手は下に、ドラゴンが湧くというのに、なんで相手は下にいるんだ。味方も行った。なんてことだ。
まあだからどのキャラも基本的にあるよ。250% までかな。ネムネムカット、攻めててないみたいな状態にしてくれ。リプトン、あの霧は何の効果があるんですか？あの霧は敵からすると霧があるように見えます。なんか誰もいねえやんこの霧っつって。おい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 、お前デトネーション放火すみか、お前その時間に5人って。お前マサイロン 150% まで上げたらクソ強いんだよな。まあ確かにね。まあでもだからそういう上限突破できるスキルがあって、あのトリスターナの Q とかはあのエースの限界が突破できる。で、もともとリーサルテンポ、あ、で、リーサルテンポもそのエースの限界を超えれるから、エースビルドをするときはリーサルテンポじゃないと、エースあんだけめちゃくちゃ意味わからんぐらい積んでるのに、そのパーセンテージを活かせないっていう。ストレート系、これ高ランクだから理解できないマクロしてるんですよね。味方のマッチングが悪かっただけよ。ハズレなだけ。何でもは知らないわ。知ってることだけ。味方が倒されました。早く撃つ。マサイロン、この前霧からマルファイトが突撃してきたよ。笑。俺もこないだ霧からスレッシュの球飛んできて、何ってなった。どうして戦場に血は流れるんだ。いけいけ。雪村。雪村ナイスだ。かっこいいぞお前。スネアもったいねー。全員殺すためにフラッシュしたのに。いいでしょうバロン、いい選択だ。あ、スマイルない感じか。アックスが死んでいる。マサイロン、エリもルナハリ組んだ。エリ結構ルナハリ相性いいぞ。射程が長いからね。射程700でしょこいつ。ストレート系、これ的にレートキャリーないからまだ気分悪くないですね。で700だからね、良いんだよね。まあ、ちょっとイリリアがバチコリ系ではあるか。おほおほ、マサイロン700って相当長くない。8ミー8ミー8ミー700なんかクソ長いよ。見た今のルナハリの飛び方。悪魔も食らうもの、一生懸命敵を育ててるラックス。見てほらこれ届くんじゃん。ほら届いたで、今全く届いてないセナにね届いたからねこれ。うわーティルトしている。いつの間にか敵がティルトしている。なんだこの試合は、何が起きているんだ。マサイロン、すげえ、クソ投げ、わら。なんかもうやる気なくね相手。こんなに強いイレリアがいて、どうしてやる気なくなっちゃったんだろう。まあなんでかわかるよ。モルガナがずっといたからだよな横に。その程度で諦めるようではまだまだですね。マジクレイジーすぎるなこいつら。マサイロン、ジェネリックアムロどうしたの？わら。ジェネリックアムロやめて。本気でやってんだからさ俺。アムロレイ、アムロレイだっけ。これがマクロ。ヤッチョさんって最高ランクどこまで行ってるんですか？チャレンジャー行ってますよさすがに。舐めてんのかお前。突っ込めるのエレリアしかいないの辛そう。お前俺のこと舐めてんだろ。急に怖いやつ。ドラゴンを攻撃。あれには決まってんだろ。あまり俺を舐めるなよ。シーズン1か2に行った。マサイロン、トブリンって何なのあれ。トブリンはチャレンジャーの上です。おばちゃん、聞いただけなのにそんな強く言わなくても泣きそう。
すごいね。いい入り。うわ、バッテリー、バッテリーが、うわ待って、やばいやばい、最後にあいつ生かしてる、あのなんだっけ、何かを。なんだっけ、あのビエゴの霧みたいなやつ。マサイロン、王のトップ500みたいなもんか。ああ、そうそう、チャレンジャーのうちのなんか一部みたいな。え、何この試合。ビルド紹介の時間でした。ビルド紹介チャンネルでした。何この試合。こんなクレイジー試合だな。ごめんな。俺のプレイ見ても別に、チャレンジャーなんて言ってねえよなっていう風に見えたんだよな。こいつ、チャレンジャー言ってるわけ、ないか。俺じゃないの？俺か雪村じゃないんだ。おばちゃん、ティルトって何ですか？優しく教えてください。黙れよ。ティルトぐらいさ、調べたらわかるだろ、お前。なんか、もう、やだ。もう、やりたくない。ってこと。おすぎ、こんばんは。どんな試合だったんですか？なんか味方のサポートが、味方のサポートが急にビルドを打って030とザイラとスワップしたかと思いきや、モルガナがずっとディオレーンにいて、ドラゴンもヘラルドも行かず、カイサがなんやねんこいつってなって AFK して、その間にリアリが10キロ取ってた試合。はい、ビルド紹介チャンネルってことで、はい、この、まあ、残りは、なんか最後デスキャップとかですかね。リフトメーカー行って、まあ、デスキャップか、なんか敵がやばかったら、CC、なんか1個スキル、向こうにできるやつとか、いいんじゃないですかね。はい、ご視聴ありがとうございました。